第12節を迎えています今シーズンの F リーグです。 F リーグも2巡目に入りました。前半のハイライトシーン、先制ゴールはバルドラール浦安、長嶋駿のパスに反応した野村圭介。長嶋選手のパスもおしゃれでしたね。一回シザースまたげを入れてましたからね。そして浜松は数多くのチャンスを作っていました。ここは8分16番の須藤慎一、そして13分マイドンチマティアスエルナ、藤原潤のスーパーセーブ。いやこれはスーパーセーブですよ。もう見えてないでしょうからね、ボールが。そしてセットプレーからフィネオ・アラウジョ。このシーン浦安はゾーンで守ってるんですよね。そこを見逃さずにアラウジョ選手がフリーになりましたね。そしてこのヒールリフト、このヒールシュー見せてくれましたよね。フィネオ・アラウージョがゴール、そしてスーパープレーで会場を沸かせます。またアベマ TV 視聴者の心を躍らせます。フットサル見るならアベマ TV。